お待たせしました。霊夢よ、今日はトラウマ漫画では欠かせない、あの作品の紹介をするぜ。トラウマ漫画といえばってたくさん思いつくんだけど、今日は東京グールの紹介だぜ。そうだったわ。その作品が残っていたわね。本作はアニメや実写映画化もされた作品だ。アニメもそうだが映画はほぼみんな知ってると思うが、グロいシーンもなかなかあって衝撃的な映画だったな。これは私も見たわ。内容も面白かったし、戦闘シーンがかっこよかったわね。本作は一部と二部に分かれていて登場人物も多い。今回は一部からのトラウマ紹介をしていこう。映画は見たけどもう結構前だからちょっと忘れてしまったわ。そんな方もいるだろうからあらすじ紹介もしていくぜ。さすがマリサ。では早速行きましょう。舞台は人間に紛れ、人を喰らう怪人グールが蔓延している東京。神井大学に通う平凡な学生金木健が本作の主人公だ。あ、金木だっけ？そうだぜ。金木は喫茶店で見かけた女性リゼが自分と同じ本を読んでいたことがきっかけで、彼女に好意を寄せる。ある日、二人は本屋でデートをすることになるが、その帰り道にリゼ自身がグールだということを明かし金木に襲いかかる。金木が序盤でピンチになるのよね。腹を貫かれた金木と鉄骨が頭上に落下し事故に遭ったリゼは、二人揃って病院に搬送される。可能という医師の独断で金木はリゼの臓器を移植され一命を取り留める。これで金木の誕生ってことね。それから普段口にしていた食べ物がまずく感じるようになり、金木は人間の香りに食欲をそそられるようになった。その結果金木はリゼの臓器を移植されたことで半グールとなってしまった。それから金木は自身がグールであることを自覚していくが、人肉を食らわねばならないことに途方に暮れる。その時喫茶店アンテイクの店長である吉村とバイトの十日に助けられ、ハングールである金木は互いの世界の狭間で生き始めていく。ハングールになった経緯もゾワってするけど、ここからなのよね。そうだ、グールの戦いもそうだが、途中で出てくるゴーのシーンもトラウマになるからお楽しみにな。その言葉だけで怖いわよ。金木がアンテイクに勤め始めた頃、グールの笛口親子がアンテイクに食料をもらいに来た。確かこの親子自分たちで狩りができなかったのよね。その通りだ。母の陽子と娘のひなみだ。そんな中、グール対策局 CCG 所属の人間である一等捜査官アモン光太郎と、そのパートナーマドクレオが陽子を追いかけ20区に現れる。クレオさんってやっぱり不気味ね。そして彼らによって陽子は娘のひなみの目の前で殺されてしまう。ひなみちゃんからしたらトラウマになるわよ。この事件に起こった10日は陽子をやった捜査官を倒そうと動き出す。一方、マドはひなみをおびき出してこ、そうと画策する。彼は陽子の遺体でひなみをおびき出し計画通りにひなみが現れるが、そこに10日も現れ、マドと10日の戦闘になる。映画での10日もかっこよかったわ。グールの存在を認められない金木だったが、陽子の死を目の当たりにして心が揺れる金木の目の前に、マドのパートナーアモンが現れる。アモンさんもかっこよかったわ。霊夢よ、金木も見てやってくれ。アモンのクイーン家に追い詰められる金木だったが、グールの能力であるカブネを出しアモンとの戦いに勝利する。しかし金木はアモンにとどめを刺さずに撤退するよう促した。この時は金木ってグールに向いていないと思っていたわ。そして窓と対峙する10日、笛口親子のカブネを用いたクイーン家で窓は10日を追い詰める。だがひなみの笛打ちを手足に食らい形勢逆転する。手と足が、10日の攻撃で致命傷を負った窓は、最後にグールに対する激しい憎悪の言葉を吐きながら死亡した。クレオさんのグールに対する憎悪がすごいわね。そして生き残ったアモンは窓の元へ向かうが、すでに生き絶えていた彼の姿を見て涙を流した。お母さんの死もなんとも言えなかったけど、クレオさんの死もなんかジーンってしたわ。娘の目の前で母親の死は鬱とトラウマでしかない。しかも陽子は、アンテイクに甘えてばかりじゃダメだと。自分で狩りをして食料を得ようと決意もしていた。ひなみちゃんも優しい子だからなおさら辛いわね。でもクレオの死は私は正直スカッとした。どうして？クレオ嫌い。窓が死んだことがきっかけで徐々に動き出す CCG。その一方で20区の中でも厄介者とされている月山衆がアンテイクに現れる。この人って確か美食家の人よね。そうだ。食事に独自の美学を持つ月山は、人間とグールのハーフである金木に興味を持つ。金木はアンテイクの兄貴分であるヨモレンジに誘われ、友人のイトリが経営するバーに訪れる。ヨモって最初私読めなかった記憶があるわ。
そこで金木は、リゼの死は事故でなく何者かに殺された可能性があるということと、グールと人間のハーフである赤眼のグールの存在を聞かされる。怪しい雰囲気になってきたわね。金木はリゼの死の真相を知るために、情報の交換条件として月山が出入りするグールのレストランの調査に向かう。だが金木は月山に騙されグールたちのディナーとして食べられそうになる。普通に残酷だわ。しかしここで解体屋に追い詰められた金木の片目に発言した角眼を見た月山。彼は貴重な食材を独占するため金木を助けた。どこまで残酷なの？難を逃れた金木だったが、月山は金木をおびき出すために錦の恋人君を拉致する。金木と錦、後に駆けつけた十日も加わり、月山との戦いが始まる。これは映画でも印象的なシーンだったわね。圧倒的な強さの月山に屈しそうになるも、十日や錦の助けもあり金木は月山を倒すことに成功する。月山も独特な雰囲気のキャラクターだったけど、この人も不気味だったわ。グールの美食家ってだけで私はゾワゾワするぜ。さらにこの戦闘シーンはグロさはあるんだが、不思議とかっこよさもあるんだよな。映画では松田翔太さんが演じてたわね。それがとても印象に残ってるわ。その役柄も不気味だった。さすが東京グールだわ。月山撃退後、動き出していた CCG に新たな人員が派遣される。中性的でグールが好む大衆を持つ鈴谷十三。鈴谷のパートナーである篠原幸則だ。十三って名前なのに見た目が女の子みたいね。こんな見た目だが身体能力と動体視力は侮れない。一方、20区ではリゼを探して、青霧の木という組織グールに属している。十日の弟霧島綾人とヤモリという奴らがアンテイクを襲撃する。片方は美形だけどもう片方はブサイク。でも十日ちゃんの弟って言った？そうだぜ。そりゃ納得だわ。襲撃された際、十日の反撃も虚しく金木は奴らに拉致されてしまう。青霧のアジトに囚われた金木は、元11区のグールで綾人の配下になっていた万丈一味と脱出を図るが、青霧のメンバーに阻まれて失敗する。その後監禁された金木はトラウマ級の号を受けることになる。と、トラウマ級号をするのは通称ヤモリと呼ばれる大森ヤクモだ。CCG からはジェイソンと呼称されている。ジェイソン、ヤモリは号、行で食より言うでこ、死をするサディストだ。それ聞いただけでが悪いやつだわ。こいつの号はえげつない。グールの能力を抑える薬を注射で投与するんだが、針を刺す箇所がまさかの目玉なんだぜ。痛い。ある程度力が弱まってきたら、ペンチで手足の指を切断して線から7を引いた数を口に出して言わせる。なんで線から7を引かせるの？それはヤモリの過去に関係があるんだ。ヤモリこと大森ヤクモは過去に囚人として刑務所に収監されていた。こんな顔つきだしね。ヤクモはそこで捜査官からゴーを受けていたんだ。じゃあ自分がされたことを相手にしてるってこと？そうだ。ちなみにこの引き算は、ゴーしている相手の意識を保つためなんだそうだ。ひぃ、金木へのゴーはこれだけではないぜ。他にもめちゃくちゃでかいムカデを金木の耳の穴に入れたり、青霧から脱出しようとした親子を目の前で、害したり、肉体的にも精神的にも衰弱する方法で金木にゴーを続けるんだ。目玉に注射とかムカデとか、とりあえずむごいというか、ひどいというか、言葉にできないわね、この感じ。それぐらいこのゴー、シーンはえげつない。アニメでも原作と同じようになっているけど、やっぱり少しマイルドにはなっていたな。原作が衝撃すぎるのよ。まだちょっと震えが止まらないわ。ただ私にはヤモリが大乱、にしか見えない。確かに。ゴー、を受けた金木はその際にある幻覚を見る。それはリゼの姿とリゼとの対話だった。もうあんなゴー、受けてたら幻覚も見るわ。そして金木はグールの本質を受け入れ覚醒する。ついに反撃ね。まあ反撃というか、反、死にするんだが。反、死。カグネを自在に操れるようになり力を解放したヤモリを圧倒する。そして金木はヤモリの顔の一部を食って、まずい、の一言。腐りかけの魚の腹渡みたいって味わかんないわ。まずいまずいと言いながらも、ヤモリを瀕死状態に追い込む。そして金木を救出するために潜入していた十日は、自身の弟綾人と戦うが劣勢していた。やっぱり二人とも顔が整いすぎよ。そこに金木が現れ、金木は綾人と戦うことに。いや、金木ってこんなかっこよかった？だが金木は綾人をこ、してしまうと十日が悲しんでしまうからこ、さないと告げる。そして地面ごと綾人を下の階に落とし、金木は綾人に反、死にすると言った。また反、死？
本気になったアヤトの攻撃を食らっても、金木はすぐに傷が癒えるほど強くなっていた。そして金木はアヤトの秘密を告げる。アヤトに秘密なんてあったの？アヤトは実はめちゃくちゃ姉思いだということだ。金木はアヤトの姉思いを見抜いていてそれを指摘する。アヤトはそれでも関係なく殴ってくるが、金木はアヤトのボディに一撃。そしてアヤトは姉と反対の組織に属しながらも、結局は姉を殺すことができず、戦いの中で10日をかばったことも見抜く金木。敵だけどやっぱり情は断ち切れないのね。だがそれを半端やろうと称し金木はアヤトの半死を宣言。この半死の方法がえぐい。ヤモリよりはマシでしょ？人体には骨が206本あるらしいんだ。うんうん。金木は半分の骨の103本を折るという方法でアヤトを半死にするんだ。どうしたの、金木。身動きが取れないアヤトの骨を順番に折っていく金木。残酷だったな。まさか10日に見せたくなくてこの階に落としたのかな？わからないが、そうかもしれないな。骨を折られても声が出ないアヤトの姿も悲惨だった。それに金木の姿も変わりすぎててなんだか恐怖を感じた。ゴー、されると精神的にやられちゃうのかしらね。ヤモリもそうだったみたいだし。東京グールを読むのはかなり気力がいる作品だな。同感だわ。青霧の木撃退後、金木は安定区に戻らず、リゼや加納を追うため築山、万丈らと行動を共にする。そして半年の月日が経ち、金木は20区に戻ってくる。何か情報は得ることができたのかしら。結果的にはリゼは生きていて再会することはできたんだが、リゼは出会った頃より姿は変わり飢餓のせいで凶暴になっていた。初めの頃との変わりようがすごいわね。そして CCG では安定区総統選が行われると決定する。安定区に戻ることにした金木は、よもから CCG が攻めてくることを聞かされる。CCG との最後の戦いになりそうね。吉村や駒、かやは総統軍と激突するが、大量に押し寄せる CCG のメンバーに劣勢する。グールといえど数が多かったら厳しいわ。劣勢に立たされる吉村たちに無謀だとわかりながらも助けに向かう金木。瀕死状態の駒とかやを助け、吉村を助けに向かう途中、金木はアモンと出会う。激しい戦いの末、金木はアモンの右腕を切断し吉村の元へ向かうが、金木も腹をえぐられてしまい地下に逃げ回復を待つことに。アモンってやっぱり強？その一方で吉村は大勢の上等捜査官と戦っていたが、吉村は法事の一撃で倒れてしまう。とうとう倒されちゃった。そして地下で回復を待つ金木の前に親友のヒデが現れる。ヒデはグールになった金木を心配するが、まさかの金木は無意識にヒデを食べてしまう。無意識に食った？ヒデを食べて回復した金木だったが、そこで CCG 最強と言われる有馬希少に出会う。親友食った後に最強の男。有馬は他の捜査官と比べ物にならないくらいの強さで、金木はなすすべもなく、有馬の武器食い家で両目、脳天をやられてしまい、金木は敗戦してしまう。金木の目が、この場面も私はゾワッとしてしまった。最後の最後で金木は CCG 最強の有馬にやられてしまう。しかも目が真っ黒の描写。恐怖だわ。しかも親友も食べてしまって。20区の討伐戦はほぼ全てのグールを駆逐して終了した。安定区も解体されて一部はここで終了するんだ。確かまだ続編があったわよね。そうだ。まだ物語は続いてるから。読んだことない方はぜひ手に取って読んでみてほしい。ちょっと気力がいるかもしれないけどね。今回のトラウマはかなり上位に入るんじゃない？あのゴー、シーンはかなりの衝撃だったな。夢に出てきそうなシーンだったわ。東京グールはトラウマ漫画の中でもかなり有名だし、アニメも実写映画も人気だから見たことある人は多いと思うが、原作の方が衝撃的シーンが多いから、ぜひ読んでみてほしい作品だぜ。他にもこんなトラウマを植え付ける紹介動画を上げているので、よかったら見ていってほしいわ。面白かったぜ、また見たいぜと感じてくれた方は、高評価とチャンネル登録をよろしくなんだぜ。では、